はあ、生まれた生まれた豚一揆です。というわけで、はい、皆さんこんにちは、一揆です。動物番長実況プレイパート12始めていきます。ということで2周目の世界です。とりあえず進みましょう。で、豚、熊、鳥の中から選べたんですが、鳥忘れとかもありそうだったので、やっぱ豚から始めようかと思いました。まあやっていこう。とりあえず回復を。よし。アイテムとかはないのかな？あ、鍛え場は使えるっぽい。よいしょー。よし。ほら。ほら。この鍛え場は使い切ったと。とりあえず先に進めばいいだけだろうけど、おっ、モテかけら多いな。なんだ、色がやっぱ2周目だから、いって、ちょっと待って、まずこいつを倒させてくれ。よし、倒せ倒せ倒せ。あ、くそ、逃げられた。ほら、よーし、いただきまーす。濃い紫に変わって雑巾。やっぱり正解だった。ニクロコジってなんだ、知ってみるか。え、大丈夫かな。おーおーおお、なんだろう。探せ、どこかにニックがいると。ニックは超レアな動物。へえ、5分。肉を1枚でも食われると元…あれ、ちょっと待て、きついぞそれ。肉食われちゃいけねえのか。モテかけらと、ちょっと、いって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 、やってる場合じゃないんだけど、ちょっとモテかけらは食べておきたい。あ、いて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 、この草虫が。いるな。ほら、探し物。よし、まずは痛い。濃い青色に変わって、あー、この形まずい。この形は嫌いな形だよ。ほら、いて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 、草虫が。とりあえず居候になっておこう。ばっくり居候。よーし、やっと59だ。ちょっと上かな。あー、なんだろう、どこだ、入れない。大丈夫かな。下、チンバか。
やばい、つかジンバは強いじゃん。こっちか。よし、あ、いるいる、誰かいる。あー、黒いのは、誰だ。道が違うだと、つか狙われすぎだろう。どんだけ狙われてんだ。下にいるのはジンバだからやばいな。三節は相手にならねえぞ。よし、コブポイントアップ。コブが盛り上がった。腹の回復量アップよ。とりあえず下行こう。危ない、ちょっと待って、お前まずい。逃げろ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 。ん、いるじゃない、両地区。おい、誰だ。強い、逃げよう。うわっ、マジかマジか。いないな。ひぃ、おい、誰だ。着席、わかんないな。あいつも相手にならねえだろうな、どうせフルボッコにされて終わりそうだから、ちょ逃げよう。ひぃ、おい、二節かよ。あ、悪くない。いけ、後ろ向かしちゃえば終わりか。ほら、あ、やばい、前だった。後ろ向け、あ、お前じゃない。1ずつ与えて、よし、少しずつ少しずつでも、よいしょ。これ、あー、やばい、青いの来てる、青いの来てる、前に食べる。ほら、濃い赤に変わって色チェンジ。ギャー、一節では最強に違いない。60、ピッコロさん、ピッコロさんになった。魔漢光殺法でも打てるかな。おお、攻撃力も高い。よし、こいつもいただいてやるぜ。もうちょ、よーし、61番目かな。濃い青に変わって、形がダサい。まだ61番目しょうがない。ニックが分かんない。つーか敵が強い。まあいいや、一気に6匹ぐらい進化したから進もう。こっちかな、ん、こっちで合ってる。道が違うな、この形すげえやだ。イジェクト、パンクイ、G、 あー、体力的にうちわかな。よし、ジャンプで、おお、持ってかけら。ジャッキか、ジャッキはいいや。よーし、これ誰、ハンケチか。イジェクト、持てかけら。よし、
さーて、ボスと戦えるかな。お、希少種倒そう。痛い。ほら、一瞬増えないよ。ほら、まあ、なってるんだけどね、こいつ確か弱っ。だったら G で行こう。ボア入り、マフリャーなってる気がする。とりあえず肉球砂丘を制覇。よし、 G はいいんだけどな、ここら辺になりたいんだよな。カバー、4代目クマになんないとダメだったはず。はあ、疲れた。生まれてみたり食いまくってみたり、あれこれ見たな。見た気がする。こんな叫んでた気もはないんだけどな。次、とりあえず魔法陣あったら入るのが一番っぽいな。よいしょ、ちょっとジャンプ移動。そうだ、これだ、生虫が必要なんだ。さーて、側は何もない。移動が本当遅いよ。よし、角ポイント、何かあるかな。何もないな。よし、草箱いただきます。威嚇の種、さあ早く早く足の数増やさないと。これ持ってる。お、角ゲット。モテかけらも余さずもらうと。よし、さーて、生肉球をもらおう。邪魔だこれ。あ、ダメだ、相手にならねえ。くっそ、とりあえずコブ狩りに、とりあえずなった。あー、くっそ、後ろから行けば倒せることは倒せるんだけど、おしまい。よし、パンチ。おお、コブ狩りは持ってたはずなんだよ。これは持ってたな。ジンがボスか。よっよっ、あれこいつボスで良かった？合ってんのこれ？
痛い痛い痛い、あ、違うよね、やっぱ下にいるよね、ボス。お前の方が弱えじゃねえか。ジンより弱えってどういうことだ、お前。いけ、この野郎。よし、あと一発いただきまーす。肉キュー班長。やっと足増えた。で、走れるし、子供産んで生まれて足増える。この格好で走るのダサいよな。まあここはオッケーと。お前ふざけんなよ。この野郎が。後ずさりしてんじゃねえぞ。よし、とりあえず食っとこう。ラスト。で、とりあえずこの形に。セーハー。一匹増えた。豚一騎六十二重の王。ギャー、生肉球うますぎ。よし、おたけびすげえ多いな。むさぼり食った生肉の味か。で、とりあえずは誰になるかな。まだ多分なってないやつになれるだろうから、どれがいいかな。登録者リーゼントかな。リーゼントがホチキス、じゃあリーゼントにしましょう。これで63かな。よし、ちっちゃいと遅いな、ほんと。虫。まあ魔法陣がいきなり見えるので、次のパートで入りますかね。ということで、それでは今回はここで終わりたいと思います。ここまで見てくれた方、ありがとうございました。邪魔だ、こら。なんで来んの？こいつらさっきいなかっただろうよ。マジかよ。どうにかして逃げたいな、これ。いやー大丈夫か。ちょっとここでしよう。まあここまで見てくれた方、ありがとうございました。チャンネル登録いかがでしょうか。次回もよろしくお願いします。